よ。ああ、遅い。悪い、日直の仕事が長引いてな。帰りにジュースをおごってくれたら許す。太るぞ。は？俺の名前は松風和樹、高校2年生だ。そして隣を歩いているこいつは天野江真宏、俺と同い年の幼馴染だ。家がお隣で家族ぐるみで仲がいい。こうして一緒に帰るのは小学校、中学校の時から続く日課みたいなものだ。それくらい俺たちは長い間一緒にいる。あのさ、和樹。あ、どうした？私、実は和樹にずっと伝えたかったことがあって。ああ、なんだ？体重が増えたとか？その…言いにくいことなら無理に言わなくてもいいんだぞ。いや、言う。今言わないともう一生言えないと思うから。そうか。私、和樹のことが好き。なんだ、そんなことか。俺も好きだぜ、真宙。じゃあ親友としてな。まったく、真剣な顔をして何を言うのかと思えば、今さらそんなこと言わなくてもちゃんと分かってるって。俺たちはずっと親友だ。こっち。あれ、なんか怒ってる？もう知らない。猫に蹴られて死ね。真宙、ちょっと。猫に蹴られても死なないと思うんだが。翌日、いつも日直とかで早く学校に行く必要があるとかじゃなければ一緒に学校へ行くのだが、なんか怒って先に学校行っちゃったな、真宙のやつ。というわけで今日は久しぶりに一人での登校である。一体真宙はなんであんなに怒っているんだろうか。で、鈍感なふりをしても仕方ないか。そう、俺にはあの時の真宙の好きの気持ちが友達として好きとは別だとちゃんと気づいていた。真宙とは長い付き合いだ。あいつが本気で告白してきたことくらいわかる。ただ突然告白されてどうすればいいかわからず、つい口が滑ってしまっただけなのだ。はあ、やっぱり昨日のあれはまずかったよな。真宙からしてみれば勇気を振り絞ったのに本気の告白だと思われなかったのだ。気持ちが伝わっていないというのはとてもショックだっただろう。真宙の怒りは全く正当なものだ。よし、ちゃんと謝ろう。謝ってちゃんと俺の返事をしないとな。それで俺たちの関係が変わってしまうとしても、あいつだってそれをちゃんと分かって俺に告白してきたんだから、俺も覚悟を決めないとな。その頃一方、みなりちゃん、お願いがあるんだけど。うん？惚れ薬を作ってほしいの。中学生の時ノーベルサルベド賞を取った天才科学者にして私の大親友でもあるみなりちゃんなら惚れ薬作れるよね。バラから何を言ってくるのかと思えば、惚れ薬を作ってほしいとは穏やかじゃないな。お願い、大親友の頼みでしょ。うん、まあそうだな。私はあまり友人がいない。研究室に引きこもってばかりいるし、対人コミュニケーションもよろしくない。そんな私に中学の頃からしつこくつきまとってきた君はある意味で親友かもしれないな。あー、なんかその言い方だと友達と思われてなさそう。いや、友人だと思っていると思う。君のおかげで、まあ、なんだ、学校生活も悪くないと思うようになったわけだしな。へへへ、みなりちゃんのそういうところ可愛くてつい構ってあげたくなるんだよね。ちっちゃくて可愛いし。とにかくそんな数少ない友人の頼みとあらば、惚れ薬くらいは作ってやらんこともない。本当に？だが何に使うつもりだ。いくら友人の頼みとはいえ犯罪に加担するのはお断りだ。復讐したい相手がいるの。犯罪集しかしないんだが、昨日私は幼馴染に告白したの。
ああ、君の好いているという男か。昔からよく君から恋愛相談という名ののろけ話を聞かされていたからよく覚えているよ。実際に会ったことはないがね。で、告白したら俺も好きだぜ、友達としてって言ってきたんだよ。ひどくない？私、勇気を振り絞って告白したのに。だから仕返ししたいの。同じ思いを味わわせてやりたい。本気で好きなのに友達として好きって言われた私の気持ちを。それで惚れ薬か。しかしいいのか？人の気持ちを薬で無理やりねじ曲げる行為だぞ。それを使って無理やり私に惚れさせて付き合うとかなら、そんな行為最低だと思うけど。これは復讐だから。まあそこを理解しているなら構わないか。わかった、仕方ない、作ってやろう。本当にありがとう、みなりちゃん。まあ私も科学者として作ってみたい気持ちはあるしな。マッドサイエンティストみたいでかっこいい。できたぞ。はよ。これが惚れ薬だ。これを飲ませればあいつは私に惚れるわけだ。いや、完成ではない。そうなの？この惚れ薬に自分の髪の毛を一本入れるんだ。それを対象に飲ませることで髪の毛の人物を好きになる。原理としては。ああ、小難しい話はいいよ。とにかくこれに私の髪の毛を入れればいいんだね。そういうことだ。それじゃあ、はい、私の髪の毛。最近抜け毛がひどくて。ストレスが溜まっているのなら話を聞くが。大丈夫、あいつにこの惚れ薬を飲ませたらストレスの元がなくなるから。それほどストレスになっていたのか。さて、これで完成したぞ。あれ、なんで2つあるの？予備？いや、もう一つは私の髪の毛が入っている。まさか誰か使いたい人がいるの？違う、勘違いするな。ただの科学的な実験のためだ。たいはない。まあお前の惚れ薬は私の惚れ薬の隣になるからな、間違えるなよ。うん、わかった。それじゃあ私は別の実験を始めるから、それを持ってさっさと飲ませてくるといい。うん、本当にありがとう、みなりちゃん。さて、実験に必要なのはあと、おや、ここに置いてあった私の惚れ薬は？というか、どうして真宙の惚れ薬がまだ残っているんだ？あ、まさか私のと間違えたのか？あのバカ者を。今ならまだ走って追いつけるはずだ。ぬおー、あ、追いついた。あ、みなりちゃん、今飲ませたところだよ。なんてプリティなんだ。プリンセスの名前を教えてくれ。あれ、一足遅かったか。かく、一体どうしたというのだろうか。そうか、君はみなりちゃんというのか、プリンセス。おい、あまり私に近づくな、鬱陶しい。俺は突然真宙に変な飲み物を飲まされてからというもの、このみなりちゃんを一目見た時から好きで好きでたまらなくなってしまっていた。どうしたんだ真宙、そんなところに突っ立って。放課後はいつも一緒に帰ってるでしょ、だからこうやって待ってるんじゃん。ああ、そういうことか。でも今はみなりちゃんから一瞬たりとも離れたくないんだ。悪いが一人で帰ってくれないか。ぬぬ、おい、今は実験中なんだ、邪魔をするな。これは失礼、プリンセス。あと、そのプリンセスとかもやめろ。背中がゾワゾワしてる。おっと、プリンセス、実験中によそ見はダメじゃないか。誰のせいだと思ってる。どうして私は飲ませる薬を間違えちゃったんだろう。私のバカ。あ、真宙、そんなこんなで
俺はみなりちゃんに邪険に扱われているわけだが。みなりちゃん、実験続きじゃ疲れるだろ。お茶を入れた。意外とうまいな。お茶を入れてみたり。プリンセス、肩を揉んであげよう。え、いや、別にいらんな。いやー、ずいぶんと凝っている。頑張りすぎは体に毒だぞ。にゃー、おにゃー。肩を揉んでみたり。うまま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 、るのわ。大丈夫か、プリンセス。わわわわわわ。怪我をしそうなところを助けたりと、俺は数日間彼女に誠心誠意尽くした。すべてはラブリーキューティーなプリンセスのため。そんなことを続けていた結果。これは一体どういう状況なの？こうなった。なんかよくわからないけど、二人が急接近してる。このままじゃまずい。なんとかしないと。ねえみなりちゃん。なんだ？カズキのこと、なんとかできない？その、私のせいでこんなことになっちゃってる手前、申し訳ないんだけどさ。放っておけば、あと数日で元には戻る。まあ、今すぐなんとかしようと思えばできないこともないが。どうかしたの？あ、いや、まあ、別にこのままでもいいかな、と。え？真宙には言いにくいが、私はどうやら彼に惚れてしまったらしい。え？真宙の気持ちを知っている手前申し訳ないが、そのもうしばらくこのままでもいいかなと。翌日。俺の体どうなっちゃってるんだ？みなりちゃんを見ると、どうにも頭の中がみなりちゃんでいっぱいになってしまう。みなりちゃんのことしか考えられなくなってしまう。おかげで最近はまともに真宙と話せていない。今日こそは真宙に早く謝らないと。とちょうどそのタイミングで真宙が現れた。真宙。あ、カズキ。そのずっとお前に言わなくちゃいけないと思っていたことがあって。カズキ。悪い、その話はまた後で。みなりちゃん。うわぁ！みなりちゃん、昨日ぶりだな。今日もずっと一緒にいよう。まったく、仕方ないやつだな。まひろ？さあ、学校に行こう、みなりちゃん。私のせいだ。惚れ薬なんか作ってもらって仕返しなんか考えたから。ずーん。ほら早く、みなりちゃん。これではさすがに真宙が不憫だ。仕方ない、カズキを元に戻す薬を作るか。ねえみなりちゃん、大丈夫なの？そのみなりちゃんはカズキのこと。まあそうだな、私は一生研究ができればそれでいいと思っていた。恋など興味もないし、必要もないと。だが、いざ恋をしてみてよかったと思った。みなりちゃん。だから、こんな貴重な経験をさせてくれたことに感謝しているよ。だが、これはまやかしだ。だから、もう夢から覚めなくてはならない。みなりちゃん、ごめんね。さて、薬が完成した。あとはこれをカズキに飲ませれば元に戻るはずだ。私が飲ませるよ。みなりちゃんが飲ませるのは辛いだろうからさ。今度は飲ませるものを間違えるなよ。うん。みなりちゃん、俺はこれを飲めばいいのかな？ああ、飲みたまえ。わかった。みなりちゃんがそう言うなら飲むよ。さようならだ、私の初恋。こうして俺は薬を飲んだ。その瞬間、先ほどまでみなりちゃんのことでいっぱいだった頭の中が一気に晴れた。カズキ？真宙。ごめん、その私のせいで
こんなことになっちゃって本当に。真宙、俺もお前に謝りたかったんだ。あの時お前に告白された時、あんなこと言っちゃってごめんな。突然告白されて何て言えばいいかわからなくて、あんなこと言っちゃったんだ。和樹、ずっと謝りたかった。ごめん。それと俺も真宙のことが好きだ。私も和樹が好き。これで二人はめでたく両思いというわけだな。おめでとう。ああ、それが実は俺、みなりちゃんも好きなんだよ。え？あと同じクラスのあゆみちゃんとか、隣のクラスのくみちゃんとか。え？ちょっとみなりちゃん、これは一体。ひょっとするとなんだが、私がカズキを手放したくなくて、無意識に配合をいじってしまったのかもしれない。え？決めたぞ。俺は真宙もみなりちゃんも俺のお嫁さんにする。それだけじゃなくて、あゆみちゃんもくみちゃんも俺のお嫁さんにする。ハーレム王に、あれはなる！わあ、はっはっは！すまない、真宙。まあ、その、また薬を作ればいいじゃん。そんな落ち込まないで。それから、俺が元に戻ったのは数日後のことだった。おまけ。えい、口を開けろ、和樹。今、元に戻してやるから。噛んでしなさい、和樹。やめろ、俺はハーレム王になるんだ。この世のすべてを俺はどこに置いてきたんだろうか。ビーハー。